Hello everyone, this is 葉山の簡単カタカナ英会話。皆さんご無沙汰しています。葉山の簡単カタカナ英会話です。びっくりなさったかもしれませんけれども、皆さんから見ていただいていた鈴木のラパンの動画を削除しました。まあ YouTube やってると難しいんですね。私は教材として使わせてもらってたんですけども、他の人の動画を使って、それで声を入れるとかやってる方もいらっしゃるんですよね。アルゴリズムって YouTube でこう働いてる機能があるんですけど、それに引っかかってしまうと、動画を作ってる方に許可をいただいて URL を載っけても、これ引っかかってしまったら削除命令とかいろんな命令にこう従わなきゃいけないんですよね。で、私も以前あったんですね、削除するようにっていうことが。私の作った動画の視聴回数が少なかったので、そんな気にしてなかったんですけど、今回ちょっと多かったのでなおさら引っかかりやすかったのかななんて思ってますけど、だからその削除しろと言われないためにいろいろ工夫するんですけれども、もうそうなったら仕方ないっていう感じで覚悟してやらないとダメなんだなと思って、はい、確かに落ち込みました。皆さんに迷惑かけたり、なんかがっかりさせちゃったかなと思って、本当私もがっかりしました。でもただ一つなんか救いだったのは、前回のラパンのコメントに、英語を習得する上でとても大切なことなんですけども、ダドカーさん のイギリス英語の方が分かりやすい、そしてラブリーという言葉が聞き取れたっていうことをコメントしてくださった方がいました。私すごく嬉しかったんですね。英会話の習得というのは、ネイティブスピーカーの言葉を一個でもキャッチしたらそこがスタートなんですね。一つキャッチできたら今度二つキャッチできるし、三つキャッチできるしというふうに、日本人ではないネイティブスピーカーの速さとか発音で、分かるようになると、これが習得のスタート、すごく飲み込みやすくなるんですね。で、それが分かった方がいたので、それはとても救いでした。発音が難しいんですけど、クアウテ木号という帆船が停泊していたんです。で、ちょうどこの時に私はこの船が見えるところにいて、コースカという商業施設 の2階のフードコート、ちょっとメインじゃないフードコートの方にいたんですけど、この美しさに魅了されました。で、この船メキシコ船籍なんですね。クラウテモック号は横須賀に来る前に、御宿、千葉ですね、千葉の御宿で、感謝の意を込めて御宿の人たちに礼砲を捧げたと言われています。そのいきさつなんですけど、1609年に、メキシコの船が戻ろうとした時に座礁して、千葉の沖合で座礁して、で、御宿の人たちがこの船員の300人以上のメキシコ人の人たちを救出してお世話をしたっていうことなんですね。で、その時の御宿の上司かな、一番偉い人が江戸幕府にも紹介したりして、で、家康がこれ三浦按針って横須賀に深く関係してるんですけど、三浦按針に建造させた新しい船で、翌年無事メキシコにこの300人以上の人たちを帰国させたというので、メキシコ人の人たちは日本にすごい感謝してるんですね。で、
こういうふうに定期的にクラウテモック号は横須賀や日本の港に来て、日本人の方、御宿の方にこう感謝をずっと表し続けているというストーリーなんです。私も知らなかったんですけど、でこの雄姿を見ましたら、海の騎士と呼ばれているこのクラウテモック号、ものすごい綺麗だったんですね。で近くで見れたらどんなに綺麗かなと思ったんですけど、その日は灼熱のような、まるで浜辺にいるような日だったので、ちょっと外に行くのも阻まれましたけれども、この7月6日から9日までメキシコ大使館の許可を得れば、その日本人の自衛隊の人が案内して、一緒にメキシコ人の人と案内してくれるっていうのがあったらしいんです。で私が知ったのは7月8日だったので、ちょっと間に合わなかったんですけど、こんなことがあるんだって、まあ、メキシコ大使館に申し込むって、ネットからこう登録すれば許可いただけるので、そんな直接メキシコ大使館に行く必要はないんですけど、まあ、こういう粋なことをする人たち、まあ、情が深いっていうか、すごくメキシコ人の方って律儀なんだなと思いました。なんか陽気で明るいメキシカンっていう印象がありますけども、それとは違って、奥の方には温かい心がある国民なんだなと思いました。海外の船が横須賀の海事の 方に、まあ、岸壁の方につながれてることはよくあります。イタリア船籍とかイギリス船籍とかインドとか、まあすごいいろんな船が停泊するんですね。で陸に上がったということで、街中でも見慣れない制服を着た、どの国の人かわからないという人がこう歩くんですね。歩いているので、ああじゃあここのどこの国かわかんないその制服を着た人たちの船が止まってるんだななんて思います。で制服も全部違うので、女性もいらっしゃるし、制服見てるのもすごい楽しいんですね。でもこれはトップシークレットだから、海上自衛隊の方に聞いても、いつそのどの国の船が来ますってことを教えてくれません、まあ、そういう具合で毎日こう船を見てる方もいらっしゃるんですね。あとやっぱり、ダークな話だと空母ですね。空母が停泊すると、原子力空母なので放射能が漏れてないかということで、それをチェックしている人もいるし、何回かやっぱり放射能漏れみたいなことも起こってるんです。一言に言うと、この原子力空母ですね、これがいた時に津波が来たらもう終わりっていう、関東全域全部全滅だと思うんですけども、まあそういう意味では原子力空母怖いんですね。原子力空母には2機の原子力発電所が搭載されているので、これ怖いんですね。ね、いない時はまだ安心ですけど、空母がいるとちょっと怖いっていうのもありますし、治安もありますし、だから横須賀っていうのは町の人はあんまり言わないんですけれども、いろんな怖さっていうのもあるんですね。でもう以前も日本人の方が殺害されたりとかいろいろありましたし、あと横須賀基地の場合は Y ナンバーっていう、基地関係の人の車は Y ナンバーっていうナンバープレートをつけてるんですけど、これ交通事故の時にはもう日本人の方の方が泣き寝入りしなきゃいけないっていうので、 Y ナンバーの車を避けて走るっていうのも常識ですし、横須賀人ならではの、まあ、基地との距離感ですね。で横須賀の方で基地で働いてる方ものすごい多いんですよね。準国家公務員扱いなので年金もたくさんもらえるらしいです。まあ、いろんな情報があるんですけども、でも怖さもあります。それなのに横須賀市はどんどんこう開発が進んで、大きなマンションとか高いマンションがどんどん今も建てられてるんですね。でもこうした原子力空母
そしてその、 あの災害時の緊急避難はどうするかっていうのはまだ徹底して横須賀市役所の方でもやってないので、そういう面ではあまり安全な土地ではないということなんですね。まあでも生活のためにここにいるっていう方も多いのでいたしかゆしのところがあります。まあそんなこんなで今回は、あそうだ今回メインは皆さん10万円欲しいですかということで、私も知らなかったんです。ずっとここに長いこといるんですが初めて気がつ恥ずかしくなるんですけど、先ほど言いましたようにクアンテ木号を見たところ にこれメインのフードコートじゃないサブのフードコートでスーパーのイオンスーパーの隣にあるんですけど、これ賞金10万円見えますよね。でただ総重量が10キロで残しちゃうと3万円払わなきゃいけないんですね。空母ロナルド・レーガンじゃないんですけど、これ前のものなんですけど、店員さんに聞いたらこれ誰も今まで挑戦した人がいないって言うんですね。え、皆さんいかがでしょうか。10万円目当てに、でも一人でこれ相当の量なんですね。チーズケーキとネイビーバーガーと海軍カレーなんですけど、これ乗ってあるプレートがこの船の空母の形してるんですけど、7人前ぐらいあるのかなっていう思うようなものなんですけど、これを平らげたら10万円もらえるということで取材も来てないようなので、もし皆さん胃袋に自信がおありになったらこれ挑戦してみてください。もしダメだったら3万円払って他の方とシェアしてください。本当これ気づかないなと思うようなところにポスターが貼ってあるので、これを皆さんにお知らせしたかったので、この動画を上げました。では Please watch and enjoy.